ことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はタワー更新、やっていきましょう。一回、ここかい？珍しいね。エンチャントは別に入れなくてよさそう。いや、入れられないね。うん、クリティカルとかか。1階からなんかね、火属性とかそういうのがついてれば嬉しいんだけども、そういうのはなかった。よしよし、ちょっと待って、凶悪すぎないか敵が。ちょっと待って、ちょっと待って、敵が凶悪だって。ちょっと待って待って待って、ひどいぞ。あぶねえ。ちょっと待って、1階から何こんな気をつけて戦わなきゃいけないのか。いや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 、ちょっと待て、えらい凶悪な敵が出てきたな。まあ、あ、回復持っていこうか。あーで、ここね、はいはい。あーちょい、嫌なやつだ、ほんとに。あ、でもまあまあまあ、回復の当点もまだ残ってるし、すげえな。よし、すごいな、本当に。何なんだ今回。よっしゃ、もうちょっと出すぎじゃない、遠距離のやつが。すんごいんだけど。よし、 OK。 まあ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 、でもね、いけるけど、なかなか凶悪だ今回。あ、もうこれはもう影ですよ、間違いない。ああ、結構序盤から影が出てきたね。よし、嫌なステージが続くな。なんかエンチャント入れる。あ、輝き入れろ。うん、輝きつけて、ど真ん中で戦っていけ。 OKOK、 うん、対抗拠点もあるし、まあ、多少の虚無じゃあ沈まないでしょうね。 OK、 よいしょ、 OK、 いいんじゃない。結構発動するよ。 OK、 3回クリア。次スケールメールいいな。でもね、ドラが後から出るか分かんないんで、ドラです。おー、今高い、やめて。ステージが続くね。よし、 OK、 シュルカーさえいなければもういいのよ。もうシュルカーいなければもう雑魚だから。よし、 OK、 パン食べて真ん中に陣取っていきましょう。 OK、 パンもあるし、回復拠点もあるんで大丈夫でしょう。ゴリゴリ回復する。終わりか、終わりね。よし、リスルカ倒して、あっ、こいつ腹立つな、あんやろ。よし、 OK、 終わりかな。はい、
このサイズ流れ込むかもしれない。追い打ちでいいでしょ。どんどん行こう。うん、いいサイズだ。うん、火力もあるし耐久力も抜群。いい武器が来たね。ここは大したことないね。終わりかい。当たってね。終わり。はい、5回クリア。次微妙かな。いらん。次。危ない。危ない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 。落ちるとこやった。よし、さすがに落ちたらやばいダメージ受けるね。オッケーオッケー。お、いいね。矢は嬉しいよ。いいね。わだわだでね、敵を倒すとってお得だよね。おいおいおい、終わりか。6回クリア。次、お、あー傭兵だな。うん、俺は火力重視の方が好きなのでこっちで行きます。うん、ちょっと待て待て、エンチャンターいるんかい。すげえな。おい、エンチャンター、こっちも。いや、ちょっと嫌なセット。クモとレイスのセットはやめて。タワーレイスは。よっしゃ、あらかた倒したね。あとはもう強いやつはいないね。でもね、最初エンチャンターが 3,4 体バッてきたから、あれ潰さないとちょっときつかったかもしれないですね。あー、ハネピョンいける。アップドラフトでいきます。今回結構敵が多いんで、こっちが正解でしょう。うん、地雷も悪くないけどね。ちょっと待って、嫌なやつがいる。あ、もう食らっとるし。あ、待て、どこや、あの野郎。開け、やつがいる。敵多いな、ここすごくないか、ここの敵。もう、まあまあまあ、影化すれば全然突破はできるんだろうけど、なかなかすごいね。いや、よくない。うん、まあスパイダーもありかとは思うけどね。なしで。で、クールダウンを3。おーい、すんげえ数だぞ。なんか強力な弓が欲しい。強力な弓が欲しいです。ちょっと、おすごいな。あの流れ込む魂ついてるからね、全然回復はするんだけど、敵の数えぐい。これランダムでやると結構難しいかもしれないですね、今回は。あ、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 
で、ここでコグだわ。おお、エンチャント素晴らしいね。このエンチャント素晴らしいぞ。でもスプラウトはいらない。いきまーす。はいはいはい。危ね。あー、エンチャンターやめてくれ。よっしゃ。強いやつはいないでしょ。いいね。やっぱコグはいいわ。よし、いいんじゃない。いいね、クールダウン入ってアップドラフトがあると安定感が違うわ。すげえ強い。終わり。はい、10回終了。そろそろボスじゃない。そろそろボスが来そうですね。あー、ゴーレムありね。なし、次なんだ。ユニーク、傭兵かな。うん、反逆者で火力上げたらいいと思うし、うん、これ結構いい感じのやつなんで、こいつか。後の方が使っていけそうな防具です。エンチャントちょっと入れよう。こんな感じでどう？いきます。危ねえ。よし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 、いいんじゃない、いいんじゃない。それなりの火力は出せる。うん、まあ、武器がまだね、ちょっと77とあんまり火力は低めなんですけども、全然いけるね。いくぞ。ターンで倒すのはちょっと無理か。うん、無理か。でもこの次でいけるくない。どうだ。はいはいはい。こいつもできるならね、ワンパンでガシッといきたいんだけども、反動ダメージで死ぬよね、確かね。それだったらオッケー。ちょっと厳しいか。オッケー、いけたー。まあそれなりに早く倒せたんじゃないでしょうか。パワーシェイカーか。いや、なしで。このまんまいきます。よし、いいんじゃない。ちょっと待て、まだいる。まだいるんかい。ちょっと待て。おい、おお、早かったね。なんか敵が少なめか、もしくは重なってたか。あ、やっぱアップドラフト強えよ。あー、普通通りの装備にちょっと戻していくかね。こんな感じでどうだい。はいはい、いいじゃないか。いいね。もううまいこと倒せてる。いや、多いな。パワーガードあり。うわ、余裕。装備がいいもん今回ね。装備がめちゃくちゃいい。はい、次。今
階の装備いいね。でもあの乱戦の時にね、ガードストライクはものすげえ役立つ。おいや、矢が出てきてくれた。もう300本あればもう十分でしょ。いないね下は。はい、おい楽勝。いい感じよ。ボスはまだでしょう。いいかな。ハープーンもまあ悪くはなかったけども、まあ、コグで、まあ、若干パワー落ちてるけどね。大丈夫でしょう。だってエンチャントなんかない。雷入れろ。よし、あそこ開く前にある程度片付けたいね。ある程度片付けていきたい。よし、あとアップドラフト一発ぐらいでいけるんじゃない。あ、無理か。さすがにちょっと範囲が足らない。終わり。いいね。でもアップドラフトのパワーももう足りなく、おお出てきたよ出てきたよ。なるほど。これ悩むね。影化を狙っていくならクレイモはありだけど、いいか、アップドラフトを持っていった方が雑魚戦では役に立つよね。これでいきます。よっしゃ、開ける前にある程度倒す。いやそんなしゃらくさいことしなくていいか。よし、オッケー。いいね。余裕だもんね、まだ全然。余裕で倒せるんで。耐久のこととかはまだ全然考えなくてもいいな。そうね。はい、17回終了。いや、いいかな。で、ここ、はいはい。まず取りに行きましょう。チビが1体来た。オッケー。ああ何してんの何してんの。ああもう倒さなきゃいけなくなった。まあまあまあいいや。まあ倒してから行くか。まあそっちの方がね、なんだ、鍵が逃げるのを防がなくていいから楽ではあるけど。あ、無茶するな無茶するな。なんかちょっと無茶してるぞ。よしよしよし、ちょっと無茶な進み方はやめろ。余計時間かかるからね。敵いないよね。うん、 OK。 終わり。あ、まだいた。はい。影突？影突か。影突だ。うん。なんかいい装備が来れば影突でいけ。あ、パワーねー。パワーねー。斧。で、勇者に、影突と、そうね、瞬足入れるか。たまには瞬足を3まで入れてなんとかいきましょう。おー、伸びかな、このフィールドは。
首が来そうな気がする。違うんかい。いや、まあ一瞬で終わったけど伸びじゃなかった。お、楽勝でしたね。変える？変えよっか。もうさすがにちょっと火力があんまりなかったんで、で虚無ついてるじゃん。うん、弓虚無つけてから行きましょう。行くぞ。いいね。いいんじゃない？負けとけ。うん、負けちゃい。いいね。全然開けていけるよ。敵がワンサが出たとしても耐久力も火力もあるし、あ、問題なし。うん、むしろ早く倒せて OK。 もう結構いるな。終わり。よし、20回クリア。いらんね。で、ここはどんな感じかい？でもここで強いやつが出てきたことはあんまりないと思うんで問題ないでしょう。 OK。 あ、なんかうーん、かけとつ狙っていきたいけどこの武器じゃないんだよね。この武器じゃないのよ。はい、じゃあ、この武器じゃ多分一発8000ぐらいでしょ、当たれるの。1万ぐらいか。倒せないやつが結構いるもんな。誕生と終焉、でもね、誕生と終焉も影突には向いてねえな。でゴーレムがいた召喚部、エンチャンターの人が確か今まで出てなかったと思うんで、召喚ビルドはできないか。いいね、いいよ。まあまあクリアまでに何か、あ、ボスまでにね、強力な武器が出てきてくれればいいかな。なんか来てくれないだろうか。終わり。うん、やっぱね、全体的に敵が多い。今回敵多いよ。うん、いや違うんだよな。あ、ここか。ちょっとここを突破します。よし、出来上がり。次、このステージもね、極力やりたくないよね。めんどくさすぎて。終わりっしょ。24回終了。メイスか。いや違うんだよな。あ、スペルワウンドも良さそうね。変えよ。うん、スペルワウンド。もともとついてるエンチャはそんな強くないけど、あー、あの能力がね。武器は影突で強くなるかもしれないんで、防具でいきます。でスペルバウンドに、長弾マルチショットとかついてたんで、それはなかなかいいね。長弾と、あ、マルチもいいね。マルチもいいよ。他入れるやつない？特に入れなくていいか。ああ、瞬速使ってなかったな。ああ、面白いんじゃないこれ。この弓はちょっと面白いかも。いきます。いいね。いい火力だ。
した。もうこれだけでいけるわ。今500本ぐらいあるんでね、全然余裕。危ない危ないよ。終わり？あ、危ねえ危ねえ、挟まった。矢はもうたくさんあるんで取らないでいきます。取らずに行く。全然持ちそうだもんな。違うんだよね、これじゃないんだよな。違う。27、まあまああと3回チャンスあるんで大丈夫でしょう。なんか一発が重いやつ、まあまあせめてクレイモアとかね、そのあたりが来てくれればいいかな。できれば星夜が来てくれると嬉しいんだけども。でこれでボスが、よし、テンペストとかだったらもう地獄だもん。よし、OK。嫌なやついるな。よし、でももう強いやつはいないかな。あげ、おお、いるんかい。もうもう一体いた。つる橋じゃない、違う。ああーちょっと待って、虚無がないわ。虚無がない、マジか。あ、嘘、もう火力ない。ちょっと火力が足らなくなってるよ。危ねえ、ちょっと火力が足らないから倒しにくいな。でもまあ影凸あるんでなんとかなるでしょう。ちょっと待って、ソウルのところの色がなんかおかしいぞ。でも使えるよね。いやこれ勇者を上げててよかったわ。お、これ勇者の耐久力なかったら意外とこれ危なかったよ。終わり？はい。いやー、ないなー、ないねー。ちょっと武器が、でもこれでいけってか。よし、あ、ちなみに何がついた？黄金なるほど、3がついてるじゃん。3ついてる。でもやられることないからね、多分ないんで意味をなさないでしょう。どうだ敵の数は。ああ、うん、まあそれなりってところ。ちょっと待って、ソウル、え、影の断片ソウル、え、回収するよね。回収してないんだけどソウルを。おう、ほら影凸でもソウル回収するはずなんだけど、え、バグだなこれ。回収してくれない。これちょっとダメよ本当。 OK。 ちょっと、ああ、ソウルは
回収してくれないと。これは戦いにくいぞ。マジか、結構いる。なるほど、この下のソウルのゲージの色がなんか違和感あると思ったらそれだ。おーいって、マジでか。ああよかった、テンペストじゃなかった。テンペストじゃなくてよかったけども、ちょっとソウルを回収しないってちょっとそれ勘弁して。別に入れるやつなんもないけど。こんな感じ？いきます。何が来る？ボスは邪悪なレイス、やめろやめろよ。あ、オッケーオッケーオッケー、オッケーオッケーオッケー、うんうん、安心感あるね、こいつらが来ると。よし、ほっとするわ。でも耐久力結構あるからね、なんか影突かなんかで一気に倒したかったな。危ねえ、おお結構食らうね。オッケー、よし。あ、これザコが来ると意外と危ないかも。ザコ来ると意外と食らうね。よし、次はザコの前に倒したい。オッケー。ああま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 あ、ちょっと時間かかるね。いや、しょぼい。ああ、うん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 。踊り子、これは。いいんじゃない？あ、下も結構悪くないよ。クリティカルで、雷の重力、リフレッシュで、あ、ほぼ完成してると思う。いいよ。トゥルスシーカー、久しぶり見たな。おー、悪くない。衝撃さんのトゥルーシーカーはいいよ。で、重力と虚無とリフレッシュ、いいね。トゥルーシーカーにします。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。